スゲームズがひげ剃った結果がこちら。リーツ、野球先輩やん。引退2週間後の野球部で草。リーツひげ剃ったら韓国人になるの草。めちゃめちゃ笑った。リーツ、ニュージーランドにいそう。別人すぎておもろい。アジア系とか入ってんじゃないすかね。クラスに一人はいそう。アジアカオスよね。カンドラのおばちゃん。思ったよりキムミンジェ。アジャコングやんか。こいつやっぱりアジア人の血が入ってると思うんだ。割と前から思ってたけど、リースって東アジア人っぽい顔してるよね。最初見た時ダビドシルバみたいにクォーターとかなのかと思ったもん。大学に二人はおる。見たことあるもん。同級生の友達のお母さんやん。黒塗りの高級車にぶつけてそう。頭金髪パーマで口紅塗って虎の服着たらあらやだ大阪のおばちゃんの出来上がり。めちゃくちゃ父さんにやね。リース・ジェームズ的父はナイジェリア出身で母は情報がないのだがアジア系という気がする。本人はどことなく岡崎と同系統の顔立ちだし、妹チェルシー女子チーム所属はよりアジア系に寄っている。